海上釣り堀。それは誰もが気軽に海と向き合える特別な釣り場。道具がなくても釣りが初めてでも大丈夫。子供から大人まで、家族でも友達同士でも、もちろん一人でも。今回はそんな海上釣り堀の魅力を皆さんにたっぷりとお届け。